はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。ウィーニングポスト9、2021、ライブ配信始めていこうと思います。気がつけばもう193回目ですね。いつも通りツイッチでお届けしております。ツイッチ、ぜひアカウントフォロー、チャットコメントお願いいたします。マイツイッチアカウントフォローアンドチャットコメントプリーズ。YouTube でアーカイブを流します。2日後、15日21時頃にアップロード予定です。ぜひ見てください。 YouTube チャンネル登録高評価もお願いいたします。マイ YouTube チャンネル、This Live Archive Upload Two Days After、 マイ YouTube チャンネル、チャンネルサブスクライブド&グッドボタンプリーズ。 Twitter X、旧ツイッターである X のアカウントを持っております。ツイッチのチャット欄に記載してます。ぜひアクセスしてください。アカウントフォロー、リポスト、いいねもお願いいたします。ツイッター X マイアカウント、プリーズフォロー&リポスト&グッドボタンプリーズ。はい、では4月予習です。これが終わると種付けがいよいよ近づいてまいりますね。キシャザー奇跡勝ってくれた。さあブラックキャビア、なるべく勝ちを積み重ねたいがどうなるんだ。強い馬がロケットマン、スタースパングル、なんだこれ。ああ、いえ、うん、ロケットマンは強いということで簡単に勝てそうにないですね。さあ行きましょう。初音ミクがジェニーワイリーステークスに出ます。3番人気ですか。初音ミクはあれ118トップやん。プレゼミン、プレザント、1番人気はプレザントバドミントン、2番人気がモアフェフォーエバー、4番人気がフォーエバートゲザーとなっております。ダイジェストいきましょう。キーンランド競馬場 G1 ジェニーワイリーステークス芝 1700m です。最終コーナーをカーブして直線コースに先頭じゃないの。日本と世界、あ、こっちか、外か。いい具合に上がってきている。内外がな、あ、勝ったじゃないの。勝ちましたね。この馬で決まりか。天野初音ミク1着、天野初音ミク完勝、2着は微妙です。世界の強豪相手に見事な勝利を収めました。天野初音ミク、まさしく日本が世界に誇れる馬です。大外一直線一気突き抜けました。お、しかも欲しい海外衛星をゲット。イッチチはイードバイですね。クイーンエザベス2世カップブエナビスタ登場、1番人気となっております。異性の性は世界の性ですね。さあ一番人気ということで当選クラブ馬当選上段も出てますね。131ビババタカか。そうだ、ビバタカ、ビバ、ビバパタカをなんとかしたいために、出てきました。
レース行きましょう。シャティン競馬場 G1 クイーンエリザベス2世カップ芝 2000m です。こちら香港のシャティン競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。サンズアリオス、これは好スタート。綺麗なスタートを切りました。ダッシュよく飛び出してサンズアリオス花に立ちます。その後ろからはリップバンウィンクル、この馬も上がっていく構えです。さらにはデプティギャレイ、 G1 馬ブラムタッチ、その後ろ、この辺りで各馬第1コーナーから第2コーナーへ向かいます。先手を取ったのはサンズアリオス、大きく離れました。ビジョンターマック、すぐ後ろに当選ジョーダン、これに続くのがリズムスピナー、その隣にフラウンドアンテスペット、後ろにいますね。すぐ後ろキャビアトナシュア、そのうちに続いています。赤の帽子最高峰ですね。その後ろカリフォルニアメモリー、この馬もこのグループ、その横にリバパタカ、最高峰追走はブエナビスタ、果たしてどのあたりから仕掛けるでしょうか。さあごちゃついてます。展開もそんなに早くないんで届くのか不安です。といったところか、これが後方の馬にどう影響するでしょうか。まだ最高峰だ。うまくコース突き抜けてほしいが、さあここから進出できるのか。まだ最高峰だ。2番手はリップバンウィンクル、ブラムタッチ、3番手ブエナビスタ、後退ブエナビスタ、大丈夫か。どこにいるんだ。まだだ、まだ後方で中を終わろうとしている。最後の追い比べ、先頭はリップバンウィンクル、リバッタカタオスとかやってきた。どうだ、ちょっとやっぱ足色は不利だ。リバッタカ残り 100m、 2番手はリップバンウィンクル、先頭だ。しかも3着、1着でゴール、2着は伸びきれなかった。仕掛けは良かったんだけどな。リバッタカタカの方が伸びがすごい良かったです。次です。チェアマンズスプリントプライズブラックキャビア、なんとか勝ってほしい。一番人気121か、ブラ、まあとはいえ110台の強敵が勢ぞろいですからね。ロケットマン筆頭に、勝てるかって言ったら油断を許さない感じです。さあレース行きましょう。シャティン競馬場 G1 チェアマンズスプリントプライズ、芝 1200m を電撃戦です。こちら香港のシャティン競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。グリーティングスプリット、好スタートを切りました。アフターケイサス、この馬も好スタートを切りました。ダッシュよくグリーティングスプリット行きました。続いて前へ行くのはパーラージェットスキー、さらにはアフターケイサス、4番ロドリゴ・ジョーン、その後ろ、先手を取ったのはパーラージェットスキー、これに続いてスタースパングルドバナー、ロケットマン、それに続いていますオレンジの帽子、ワンダフルコラム、その後ろブラックキャビア、後ろから内からはアムールシュール、ハングルドカール、すぐ後ろ、最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。日曜王者の争いだ。最後の追い比べ、先頭はグリーティングスピット、外から勢いよく来た。スタースパングルドバナー、ここで大外だ。大激戦、スパングルドバナー残り200m、 しかし一頭抜け出された。やられたな。一頭は必ず前に馬いるんだよな。見事な勝利です。オアシスステークス凱旋オッパッピー2番人気、本紙は本命ですね。1番人気はプライドサイクル、3番人気、ダイジェストいきましょう。東京オープン特別オアシスステークス、ダート 1600m です。
さあ直線に入りました。これからの勝負、オンリーミスは外から伸びてきてますね。オッパッピー、ここが踏ん張りどころ。外から接近、ビーラニハイウェイ、プラウドサイクル、さあ叩き合いになっている。前に前を追っています。あと 200m、 ビーラニハイウェイ抜けた。ちょっとオッパッピー伸びきれないか。ビーラニハイウェイ三着争いになりましたね。ニュースエンブレム、勝ったのはビーラニハイウェイ、プラウドサイクル敗れました。ようやく三着争いといったところでしょうか。オッパピは4着でした。福島ヒンバステークス型のフェイトです。 1番人気、クラブは凱旋駅中も出てます。ちょっと20丸が足りない。サンズファンシーの方がいいって言われてる感じだろうな。ちょっと先方変えられないか。ダイジェスト、福島 G3、 福島ヒンバステークス、ヒンバ限定芝 1800m です。短い直線に入って後続はなんか伸びてきたよ。肩のフェイト先頭、フェイトが2馬身から3馬身引き離す。2番手は IC ベトルネル、勝った。後続は大きく離れた。肩のフェイト今ゴールイン、段違いの強さです。2着は IC ペトロネラ、3着にモルガナイト、1番人気に応えました。肩のフェイト見事です。凱旋駅中は6着いいえ。ちょっと少しお待ちください。でも2年ぐらいかな、次のウィポできるのは。だから3年目のウィポか。ウィポ3あたり、3か4年目になるかですね。アマノトゥルース、ダントツ一番人気、オーカショじゃない、オークストライアルですかね。他レインボーダリア、天馬カレッタ、シルキードーンが人気ですか。ダイジェストいきましょう。東京 G2 サンケイスポーツショーフローラステークス芝 2000m です。4コーナーカーブから直線先頭だが、アマノトゥルース先頭、リードは2馬身から3馬身、桜フラワー、差詰める、だが差詰まらないかな。果たして縮まるか。残り 200m を通過して後続はまだ後ろ、アマノトゥルース、先頭です。セーフティーリードですね。まま2番手はレインボーダリア、アマノトゥルース勝ちました。1着、2着はレインボーダリア、3着に安定した先行力、アマノトゥルース見事トライアルを勝利。本番に向けて夢が広がります。なるべくね、車台の目は積んでおきたいですからね。多くの重賞には出しておきたい。さあ、秋山騎手、レベル、キザレベルアップです。いえ。マイラーズカップ、天野想定内、一番人気。ダノンゴーゴーとともに外枠が人気なんか。であとクラブはトライアフマーチが3番人気ですね。ダイジェストいきましょう。京都 G2 なんだ、京都なんだ、読売マイラーカップって。芝 1600m マイル戦です。昔は阪神だったんだけどな。4コーナーをカーブして、さあこれからです。ステッキーシンスケ君先頭、なんか来た、天野想定内、もう完全に抜け出してるよね、想定内。あと 200m、後続を引き離しにかかります。もうぶっちぎりです。2番手はアブソリュート、天野想定内。実装も考えないとね。天野想定内、今ゴールイン。段違いの強さです。2着はアブソリュート、3着に本格化したかな。天野想定内、見事な勝利です。
想定内でも6歳だからな。アズマ小富士ステークス、凱旋メタボですが、一応ダイジェスト。さあ短い直線に入って、ここからが腕の見せ所。お、でも伸びてきましたよ。後続も横いっぱいに広がっている。2番手は凱旋メタボ、ブラボーデイジー先頭だ。ブラボーデイジー、うん、1着惜しかったけど、2着は健闘と無類です。天馬コモンズ見事に勝ちました。ブラボーデイジー、お、方のツイッターがもはや X の時代ですからね。早め、父が一郎でロンバケですね。7月デビュー予定です。フェーブルコズミか。さあ、オーケンブルースリー、今まだ3勝ですからね、頑張ってほしい。もう5歳なんで、ちょっとやっぱり寿命も気になるとこですが、出来はそんなに良くないな。海外、柏記念に2頭、スマートハルコン、スマートハルコンと片野春日が出ます。ともにちょっと G1 積み重ねたいですね。あと天の宮が重賞初制覇を狙います。さあ、展望です。オーケーブルースリー一応トップですね。あ、一強だ。凱旋リベンジが2番手かな。はい、まずはローテを先に決めてから種付けを行いたいと思います。チャイチューダウンズ、これはもうレースする。勝ちたいんや。リーチかかってるんじゃないの。いや、リーチはまだだな。勝ちたいんや。リーチじゃなくて地方のレースも多いからな。 GBC とか柏記念とか地方のレースばっかり勝ってるから、実質分の G1 ってまだまだ低いんですよね。ジャパンダートダービーとかだから間に合うかな。これは海外ですね。海外でようやく勝てるようになってきたっていうとこです。でもそれまでは G1 取れなかったんですね、海外 G1 は。なので実質4勝ぐらいしかしてないかも。え、2勝はちゃんと勝ってるけど、あとは 3.5 勝だから 5.5 勝相当ですね、今。あと 2.5 勝分必要です。世界に花はもう大丈夫だから、ドミオライトから なぜか目黒記念。キーシャサワ奇跡は G エベレストに行きますが、いや強いですね。35稼いでる。 G エベレストに向けて頑張ってほしいとこ。なおですね、 BC ターフスプリントも出ます。今年限りで引退ですが、5月の3週以降だったら大丈夫だろうな。1400はちょっと嫌なやつがいたら潰しにかかるけど、賞金がな、高いレースだったら出るんだけど、
高いレースがないよな。600万とかそのために出るわけいかんでしょうか。で1900万だもんな。どうなんだろう。ダイヤモンドジュビリーかな。スタースパングルドマナーを倒さないとねいけません。ただね調子がな問題だよな。気持ちいいは10勝ですけど、こちらも地方多いですからね。でもこちらの方はこの方が大丈夫だと思う。冬ソナが12勝これもダートですね。まあ12勝だったら地方とか多くても海外は4勝とか取ってるからまあもう絶対大丈夫ですね。なんてオグデンフィリップスかで、アミーゴ、アミーゴ安田記念ん、あまあ安田記念でいいのかで、ゼニアッタがうんヘアステークス、山の小泉が今13勝か。タタソウルに行きますが、ハウルって今何勝かな。11勝か。芝なんで大丈夫ですね。こちらはゲド戦記は9勝となっております。9勝だからもう金札は大丈夫。スマートハルコンはこれ9勝なりましたねが、まだ安心はできないってとこですよね。全日本2歳優勝とか地方もあるんで。で、オーケンブルースリーです。なんとかか。調子を上げたいな。お、なんかいろいろある。ハンカツ？いや、違う。投資じゃない。あれみんな一緒？なんだこのシンバ追い切りって。あ、シンバ追い切りってデビュー前の馬がつけられるのか。だからうちが欲しいものはこれです。激励の言葉。まあ、上がってないよな。線の数は G1 を取っていない。まあでも線の数は多分もう無理だろうから安田っていうのは正解かも。椿は9勝か。9勝なんでもう達成ですね。宝塚を狙っております。なんか健康値とかがみんな悪いよな。精神力とか精神力を上げようとしてるけど、うん、勝ち星を積み重ねたい方の春日。ミナバウアーはまだ4勝なんだ。10勝してるんだけどやっぱり G2 とかが多いんだろうな。まあ番宣なんでまだ焦る必要はないね。確率で勝っていきましょう。エネループと、エネループはもう厳しいかな。まあいや、まあ G3 勝たないとダメっていうレベルだな。キャンキャンも同様です。その辺でまだまだ力不足。ニコニコが今何勝、4勝か。どんどん積み重ねたいですね。ハニカミも安田記念、髪も満たしてる。ヒーローが
ちょっと疲れがな、心配だよな。ラトバ、まあ芝も行けるってことか。距離は？距離は上限だな。杉玉藩へ。で、つぼみがブリリアント。16勝なんだ。まあでも距離がな、まあ重傷取ってないんだよな。だから取りに行かないといけない。まあ、あと平安とかの方がいいってことになる。本当はね、帝王バンバ、帝王賞出ましょう。とベーナビスタは距離が微妙に長いな。海外路線ではまだいいと思う。問題はブエナビスタは寿命だよな。まあ歳だからまだいけるか。マイル 2000m だな主体は。ゲームリーとか、ゲームリーね、でも走れる馬に取らせてあげたいな。ゲームリーはニコニコここに出るんだ。小泉が出る。マンハッタンはハウルが出る。イスパン賞ぐらいだろうな。カドラン賞が結構強いんでここに出そう。一周放牧。ちょっとね、さすがに、いや、ウィクトリアマイル勝ちたいけどね。疲れがちょっと心配です。まあ、ちょっと3周放牧させるか。2周になるんだ。なんだこれ。ビスタ、ああ調子が落ちてしまうんじゃないかって言ってたけど落ちてはないよね。で、ラピスタがロッキンジ、トロロはまだだな。まあ G1 すら怪しいレベルだもんね。でブルーレイは、2400はギリギリなんだよな。早めにちょっと違う方向に変えてもいいかも。例えば NHK マイルカップとか。両に闇かな今んとこ。状態は悪くないように見えるけどな。ブルーレイ精神力がちょっと悪い。後になって響くんで、ちょっと状況方針を、あ、ダメだ、任せてくれって言われてる。アラフォは、アラフォはまあ毎日杯勝ってるし距離はマイルに空いてるので、このまま出します。ルーラーシップが
とまあダービーもギリギリだよな。でもこれ出すと、ダービー出す馬がいなくなるかな。ビクターピサか。肩のポニョは今何勝？2勝？まだ2勝か。そばにいるねは2冠を狙ってます。問題は2400の距離が耐えられるかどうかですね。 iPhone も千切りにチャンスのトゥルース。あ、トゥルース、これフロアステークス取ったからか。こっちの方がなんか面白そうだよな。で、カレンちゃん、うん、短距離乗船。グーはダートで今週か。で、ツイッターが今週入ってきました。主戦は北村騎手でいいと思います。で、自走方針は芝。で、蓮舫はそういうことだよな。金引きり。シャクーター、ディープスカイ、ノートレも9位来てますね。コンディット、アジュティビズも、祭りだ、ゴッホ、オーケン、一応オーケンブルースイですね。凱旋リベンジがいるのは気になりますが、青葉賞もある。旅トライアル想定内は35戦ってすごいな。さあ種付けいきましょう。でまずまあ高い本順からかな。まずその前に絞り込み設定を行いましょう。バツバツ丸あ、この辺はまあいいや。本音はこうなんですけどね。早熟は損だは一気に減った。ブライアンですか。あ、ブライアンいいんじゃないでしょうか。でスクリーンヒーロー、スカマンゴ、オスカマンゴじゃない、ローマ 2.5 だと。ビートホローですね。ビートホローつけましょうか。ね、スカマンボイナがトップだが、サクラオリオンが相当いい。なんでこんなに安いんだみんな。うん、サクラ、あ、でもローマンもいいですね。まあサクラオリオンにしましょう。で次シーキングザパール。絞り込み設定変わってないよね。トップって全然しないです。あ、ソングイブオブウィンドは 2.5 もある。で全身もいいんですけどね。ソングオブウィンドの方が良さそう。ソングオブウィンドに行きましょう。トゥザビクトリーはキングカメハメハがシーツで種付け決定です。
トップはビッグブラウン。あ、でもバンブメオリーの方がいいですね。バンブメオリーまだ現役だったんだ。チフベハートは2。ん？でもバンブメモリーつけたいな。チフベハートか。あ、グラスもいいじゃないですか。バンブつけましょう。サヨナラ背後とか言われちゃってる。あれでもさ、なっちゃんって過去にバンブーつけてたもんな。さあ AP インディがトップです。いいんじゃないでしょうか。たまちゃん悪くないが AP インディでいきます。酸化場配合ダイワスカレットはキングカメハメハが強制です。浜の遊戯王ですね。なんでだろう。まあいい、ユニバもいい、アトランタも悪くない。ユニバが2。これ早熟じゃなかったっけ。この青いやつって柔軟か。柔軟も結構重要かもしれない。なんでだろう。行きましょう。で次、該当する馬1頭もいません。厳しいな。後回ししましょう。セカチュースターリングローズでもインブリードが、あら、マーティージョーンズですね。トップはヒーンブリードでは、あ、シーザースターズをつけましょう。セカチューはで、アイモードはトップはマインシャフト。チヌベアサットとかいるけど、マインシャフトが良さそう。お、チズナウとか、まあ、パクシオがいるけど、なんで色ついてるんだっけ。まあでも、マインシャフトでいきます。次、アマノジュピター。アノマイアムーン。シーザースターズ。シーザースターズの方がいい。スマーティージョーンズ、デゼニシー。ビートフォローってどんな馬だ。ノザンダーサー系か。オデッセイが、あ、ダラカニがいる。エピインディ悪くはないけどな。シーザースターズがいいとなると、スマーティージョーンズを誰もつけてないんで、マーティージョーンズをつけよう。何しじゃん。うん、マーティージョーンズをつけます。次、アマノテルテル。1位はソングオブウィンドですね。ダントツだな。あ、でもデゼンシーもいいが、サックの健康面が気になりますとか言われてる。行きましょう。これでいい。ドナブリーニ、ロブロイがトップ。ドンタコスはないからな。オデッセイとかは金塊は悪くないが、ちょっとここの後下がって開かれた感じやな。シーザースターズがよ。まあでもこれがロブロイでいいです。ビアハイジは、これは全のロブロイ強制です。次です。コパノニキータ。遊戯王良さそうだけど、オネスデイタルすごいな。27、まあ、カーリンでもいいですね。
ターリンってどんな系統？ミスプロか。デジタルもミスプロ。ミスプロなんだよな、タマちゃん。まあちょっとタマちゃん以降は遅れるっていう感じだから、アグネスデジタルで行ってみましょう。はい、もしあれトッパー遊戯王だからスペシャルウィークの方がついてる数値はいいですね。ちょっと待って、 1.5 か、いや2ですね。これ柔軟性だよな、デゼイシが持ってんのは。1.5 スペシャルウィークでいきましょう。次ウサイチパンドラ、マインシャフトが有利に見える。カメちなみにユゾネットか、でもユゾネット面白そうなんで、ちょっとあれでもユゾネットにつけてみましょう。次ビリーブ、大舞台がつくよ、アグネスエータルは。まあでもそれならアイマックつけましょう。次ステオタイプ、トルネードがトップ、いいんじゃないでしょうか。トルネード、トルネードでいきましょう。で次クラブです。クラブは逆に若い方順からつけましょう。ラブズオンリーミーはディープインパクトが強制、オディールは天のチャクータがトップ、ドンタコスもいますがチャクータが有利かな。カリスマもいいですね。14か。でもこれな、着歌でいくな。これはディープインパクト強制。他はグラストップはグラスワンダー。スタミナも増える、 2.5 か。であともうグラスワンダー一択ですね。スタイルはシーツでディープインパクト強制。チェンチコバは強制はなく、シーザースターズがいい。ロブロイもいるが、アブメオリ行きましょう。シザリオ、シンボリクリスエス強制、ラブマシーン、オデッセイか。デゼイシが 1.5、 シーザースターズは2だがデゼイシの方が良さそう。デゼイシーつけましょう。ドレミ、ピアプライズがトップ。スクリーンヒーの方がいいのかな。あ、いやでもピアプライズでいいよ、流行なだけで。
やっとよね。ニープ。うん、バンブーメモリーで行きましょう。次ロンバケ。ミートホローかな。スーカマンボ、でも個人的にはスーカマンボつけたいんやけど、アルデバランっていうのがいいんでつけましょう。キョイマーチ。ドータコスがトップだがそんなに差がない。ルズリンドもいいな。これ、あ、流行か。あ、タウンホイザーいるやん。1.5。あ、これすごいな。ソングオブウィンド。まあ、ん？これ何？あ、デゼニシーやん。デゼニシーにしましょう。アピール、スイートリートクライ、遊戯王、あ、アドマイアムーンですね。アドマイアムーン良さそう。アドマイアムーンでいきましょう。ファストフレンド、ロブロイがトップ。ドンタコスはちょっとさ、因子で落ちる。すごい石がついてない限りはちょっと逆転は難しいよな。ロブロイがあって、ロブロイでいいや。ここはストームソング、バブーメオリーがトップ。おお、なんかすごいぞこれ。瞬発力が上がるのか。まあいいんじゃないかな。瞬発力、あ、早熟なんだ。ダブル早熟はちょっとな。ドンタコスもダブル早熟がついちゃう。あ、悪くはないんだけどな、この辺は。シルバーチャームの方がまだいいかもね。まあそういうのは普通にバンブーメモリーでいいや。タバサ当初は一頭もいません言われちゃいました。B ならあるんだ。アグネス、パーマー、バンブーメモリー。ロックハード店。レーブンズパス。うん、スペだな。スペは良さそうだ。スペで、スペつけます。デゼシがダントツトップだが因子がない。スマーティージョーンズっていうのは良さそうだが、まあでもデゼシでいきます。次タニオシスター、インバソール、お、マインシャウトがすごいな。これだけあったマインシャフトでいいのでは。で、フェアリードール、スキャン、サーチペガサスの方がいいですね。また鹿島ウィング現役だったんだ。ロックハンドテンが変わらないですね。まあサーチペ、それならサーチペガサスにするけど、悩むな。
マインシャフトが、マインシャフトがまあいいとは思うけど、ダートなんだよな。不採地公開、不知来地ペガサス石を、まあ不採地ペガサスもダートなんだけどね。スーカマンもトップは27。タンホイザー面白そう。ビートオローだろうな。でもタンホイザーをつけます。コトベガニ、たくさんあるな。シーザースターズかな。シーザースターズにしましょう。何分ぐらいかな、種付けだっけ。15分ぐらいだったような気がするけど、35分ぐらいかな。20分ぐらい種付け時間でも、まあこんなもんかな。30分としとこう。で、ここでなんだっけ、あ、なんか、あ、こんなのがある。いろいろあるんだ、要素が。まあ、だろうな。じゃあ行きましょう。ネクスト。兵庫 CS 天の宮です。2番人気。先方変えられます。差し、いや、まあ追い込みでいいか。ダイジェスト、ソーダ競馬場 JPN2 兵庫チャンピオンシップダート 1900m です。さあ直線に入りました。ここの直線は短い。残り 200m を通過して天の宮、さらに足を伸ばす。2番手は凱旋ゲリラーメ。天の宮先頭だ。天の宮勝ちましたね。2着は凱旋ゲリラーメ、3着にデアリースクエア、勝ったのは天の宮。やりましたね。ついに重賞勝ちを手に入れました。柏記念、2頭出し S、 1番人気はスマートハルコ、2番人気片野春日となっております。であと3番人気ランテローゼか。
レース行きましょう。船橋競馬場 JPN1 柏記念ダート 1600m マイル戦です。こちら船橋競馬場から交流重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。勢いよく飛び出したのはランザローテ、ハートオブテンプル。この馬も好スタートを切りました。ダッシュよくランザローテ行きました。続いて前へ行くのはハートオブテンプル、さらにはエスポワールシティ、最強女王片野春日、その後ろ。この辺りで各馬第1コーナーに入っていきました。ランザローテ先手を取りました。少し離れてスマートハルコン続いています。すぐ後ろに引っかかってますね。その外からソシエダンサー、ファッサーシーカー、そのうちに続いています。ワイルドワンダー、その前に進出しんがりからオークションコース、各馬砂煙を上げてかけていきます。もう一度集団ですね。2頭は4番ランザローテ、依然として先頭。一方ランザローテはちょっと折り合いが大丈夫なのか。カーブに差し掛かりました。エキプリが2番手はハートオブテンプル。あ、でも折り合ってますね。さあ上がってきた2頭。さあ片野春日前を捉えるか。さあ短い直線に入って、ここからが腕の見せ所。スマートハル上がってきた。ここ変わりました。先頭は片野春日、しかしその差はわずか。さあスマートハル子も襲いかかってくるが、春日ですね。先頭だ片野春日。1着2着はスマートハル子、3着にエスポワールシティ。やはり中央の馬が強かった。勝ったのは片野春日。ワンツーフィニッシュを決めました。勝ったのは片野春日でしたね。9個目、もうちょっと勝ちを増やしたい。青葉賞です。1番人気トゥーザグローリーとなっております。こちらダービートライアルですね。本社本命はヒムロダムールということで、この2頭の一騎打ちムードかな。トゥーザグローリーもクラブワなんでね。ダイジェストいきましょう。東京 G2 テレビ東京杯青葉賞3歳芝 2400m、 こちらダービートライアルとなります。4コーナーカーブから直線コースに向きました。トレイルブレイザー先頭。さあトゥーザグローリー一気に来た。さあ先頭に立ったのはトゥーザグローリー、あと 200m。 トゥーザグローリー余力は十分か。さらに引き離していきます。トゥーザグローリーは勝ちましたね。ぶち切った。この馬で決まりか。トゥーザグローリー1着、トゥーザグローリー完勝。2着はフィルノダムール、3着にトレイルブレイザー。トゥーザグローリー見事トライアルを勝利。本番に向けて夢が広がります。うん、そしてこれが春の天皇賞になりそうなんで、ちょっと待ってくださいね。オーケーブルスリー1番人気ですね。春の天皇賞2番人気サンライズマックス、クラブは4頭出てます。まあ凱旋リベンジでも印がないか厳しい。オーケーブルスリーはグリグリ、サンライズマックスは紐2着までかっていう感じですね。2着確保は精一杯かということで、ブルースリー勝ってもらいましょう。レースです。さあ、京都競馬場で行う長丁場ステイヤーのためのレース、天皇賞春芝 3200m で行われます。現役最強の座を求めて京都競馬場に東西の有力馬が集結。その栄冠をつかむのは歴戦の実力馬か、それとも新勢力か。古馬の最高峰レース天皇賞春の発走です。
さあ最後は大外枠のマイネルアリアンス、ゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。大きな出遅れはありませんでした。さあ果たして何が行くでしょうか。北斗スルタン前に行きそうです。凱旋決命石、それに続いています。さらには浅草キングス、古豪エアジパング、その後ろ先手を取ったのは浅草キングス、これに続いて東海トリック。1周目の第3コーナーに差し掛かりました、うん、先頭から最後方までおよそ10馬身、よどみのない展開になりました。好位置をキープしています。オーケンブルースリー、そしてオーケンブルースリーどこにいるんだ。この位置です。その外に星雲ワンダー、並んで14番マイネルキッズ、その外からマイネルアリアンス、その隣にオアシスセッション、内からはサンライズマックス、凱旋ヘルシオ、そのうちに続いています。凱旋リベンジ、すぐ後ろにメジロヌーベル、 1000m を通過しました。ここまでほぼ平均ペース、展開への影響はなさそうです。さあこの辺りで各馬正面スタンド前を通過します。その後ろからはアドマイヤ富士、黄色の帽子中山フェスタ、その後ろ最後方にアルナスライン、各馬鮮やかな芝生の上をかけていきます。前の方からもう一度8番北斗スルタン、レースを引っ張ります。リードは1馬身から2馬身、間が空いて凱旋決命石、すぐ後ろに東海トリック、この辺りで 1,2 コーナーの中間点を通過、大きく離れました浅草キングス、オアシスセッション、それに続きます。1番人気のオーケンブルースリー、5番手ですね。すぐ後ろにマイネルキッズ、並んで18番マイネルアリアンス、内からはベストメンバー、その外にエアジパング、サンライズマックス、前走に続いてここも連勝なるでしょうか。さあ勝負どころ、京都競馬場3コーナー、坂の上りに差し掛かりました。いつ動き出すかオーケンブルースリー、各馬ここで仕掛けます。一気にペースが上がります。さあ先頭は依然として8番北斗スルタン、まだ動きはない。さらにリードを広げました。2番手は凱旋決命石、東海トリック、3番手7番オーケンブルースリー、まだ後ろ。このさあここから動き出しましたね、オーケンブルースリー。一気に先頭に出て踊り出た。さあこれからです。最後の追い比べ、先頭はオーケンブルースリー、後続大きくちぎれました。内で食い下がる、一気にぶち切ったな。強い。はまだ後ろ、2番手は圧倒しましたね。後続は大きく離れました。オーケンブルースリー独走、オーケンブルースリーすごいな。ちぎりです。2着はメジロヌーベル、これが世界の実力だ。オーケンブルースリー、はい、ウィーニングランです。いや、ようやく本格化かな、オーケンブルースリー。しかもレコードですね、こちらのタイム。さあこれ海外4頭出走、 NHK マイルカップはブルーレイとアラフォーの2頭出しとなります。誰だ、コスポのダービー特別号お、え、あ、そうかそうか、うん、インタビュー、いや、でもやっぱりビクトアルピサですよね。うん、な、うん、割り込んできたな、お前先生。お、
これライバル関係成立するんですね、こういうイベントでも。やりましたね。でまた商用馬道です。でクラブの方はゲートです。震災の勝負根性が上がるは結構強力ですからね。さてまずは関東オークスか。あ、これ取れなかったら関東オークスって言いそうになったんだけど、海外にも目を向けてみましょう。ダートの方がいいからな。なんかメンバー弱そう。うん、こっちはいけるけど距離がな短いよな。あ、ベルモントってそうなんだ。フルグラスは G1 じゃない。サンタイタダービーってどのぐらいのレベルなんだろうな。ケンボンデュードは普通に強いですからね。どっちもダービーだとか。で武豊に変わる。今どんな調子？ちょっと不安だから一周放牧しよう。カパのある日はこれで9勝目。ヘアステークスは出ずに、マイル戦か。ダートのマイル戦に出て、ちょっとこれで勝ったら確実じゃないの。こういったハンデだが気持ちいいがすでに走っている。ビホルダーマイル、これでいきましょう。お、竹豊がかぶっているが誰ぞかぶっている。天のハウル、いや違う。6月の1周は蓮舫ですね。まあミーハーではありますが、25歳カーダ騎手。でブルースリーが勝った。あとスマートハルコンですね。スマートハルコンは帝王賞にそのまま出すか。でブルースイヤーや高塚言ってました。高塚じゃないね。高塚が出てる場合じゃない。2100の3300。まあコロネーションとかか。ちょっとそんなに強くないよね。あとはうん、ビパパタか強い。こっちもあります。でも小泉が出てるかちょっとな。マンハッタンハール
コーネーションカップ行きましょう。ああ、米国と英国じゃ迷うのか。ハウルって何勝だ。ハウルの方を変えるか、C 機種に。発明肉が、アパパネがトップ、四方の一角じゃちょっと足りない。ブルーレアラフォー、これは売り切れないな、これ、うん、チャーチルダウンズ、ステークス天の勝ちタイヤ一番人気です。122アマゾンビが大ライバル、他ダイシングインシルクズがいますね。レース行きましょう。チャーチルダウンズ競馬場 G1 チャーチルダウンズステークスダート 1400m です。こちらアメリカのチャーチルダウンズ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。セイントエピグラム好スタートを切りました。綺麗なスタートを切りました。ダッシュよくセイントエピグラム行きました。続いて前へ行くのは天の勝ちタイニャ、さらにはフェータルブリッド、1番コモドールストーリー、その後ろ先頭は天の勝ちタイニャ。短期の逃げに持ち込めるでしょうか。これに続くのがキャプテンキャンディーマン、並んで古豪ソワズエコー、内からはアマゾンビ、ダンシングインシルクズ、それに続いています。すぐ後ろにトワイニングダブル、この辺りで各馬第3コーナーのカーブに入ります。さあ先頭はまだ3番天の勝ちタイニャ、2番手はアマゾンビ、間を挟んでセイントエピグラム、3番手さあ天の勝ちタイニャ、このまま逃げ切る。さあアマゾンビが迫ってきてるぞ。最終コーナーをカーブして、あーもう先頭に叩いた。日米王者の争いだ。ここで先頭はアマゾンビ、差し返せ。まあ無理です。余力は十分か。ぶっちぎられた。2番手は天の勝ちタイニャ、アマゾンビ今ゴールイン、段違いの強さです。2着は天の勝ちタイニャ、3着にキャプテンキャンディーマン、勝ったのはアマゾンビ、見事な勝利です。フマナディスタフステークス天の花盛り2番人気、一番人気はインフォームドディシション。こっちちょっと苦しいな。さあこれ戦法変えられます。差しで行ってみるかな。ダイジェストです。チャーチルダウンズ競馬場 G1 フマナディスタフステークス牝馬限定ダート 1400m です。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。日米王者の争いだ。ブラッドネス先先頭、残り 200m 難坂にはちょっと立ち遅れた。2番手はブラッドネス先、2着には上がったが、インフォームドディシジョン1着、2着は天の花盛り、3着にブラッドネス先、勝ったのはインフォームドディシジョン、見事な勝利です。ダブルアールタフクラシックステークス天の稲葉は一番人気です。123で115はカレージャスキット、カレージャスキャットか。ステータスリブが3番人気、
ソード順はちょっと落ちるな。レース行きましょう。チャーチルダウンズ競馬場 G1 WR ターフクラシックステークス芝 1800m です。こちらアメリカのチャーチルダウンズ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。アマノイーナ・バウアー、好スタートを切りました。ヘイル・トレインボー、この馬も好スタートを切りました。ダッシュよくアマノイーナ・バウアー行きました。続いて前へ行くのはヘイル・トレインボー、さらにはベリーアライブ、黄金の馬体、サーティクレディター、その後ろ先手を取ったのはアマノイーナ・バウアー、間が空いてソードジューン、内からはヴィンテージショット、その隣にサファリノーベンバー、すぐ隣にスイータースピル。この辺りで各馬第1コーナーから第2コーナーへ向かいます。カレージャスキャット、そのうちに続いています。その外にドライアードデューンス、内からはステータスリブ、並んで10番パーティーロビン、バターテンプレンス、すぐ後ろ最後方にキッズアロー。各馬がターフの上を駆け抜けていきます。前の方からもう一度古豪ヘイルトレインボー、レースを引っ張ります。リードは1馬身から2馬身。この辺りで各馬第3コーナーに入ります。さあ先頭はまだ2番手ですね。ヘイルトレインボー、2番手はアマノイーナ・バウアー。さあ先頭になります。間を挟んでサーティクレディター、3番手、最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。短いはず。日本と世界意地のぶつかり合いだ。ここで先頭はアマノイーナ・バウアー。内からなんか来てる。残り200メートルを通過して、違う、あれ逃げてる。まだ意地を見せる。内から一気にサーティクレディター、アマノイーナ・バウアー先頭だ。サーティクレディター、大激戦のゴール。うわー、これは写真判定です。これは際どい勝負。ゴールの瞬間もう一度 VTR で確認してみましょう。抜けてるように見えるけどな。あ、勝ちましたね。危なかった。お、スタート。前に行く馬としては必要な条件です。イギリス戦ギニー型のポニョ、2番人気、1番人気じゃなかった。1番人気はスノーフェアリーですね。ちょっと調子悪そうな感じです。あとベイクドバンド、オープンカリムってどのぐらいの能力が、そんなにないな。ベイクドバンドぐらいか。うん、レース行きましょう。ニューマーケット競馬場 G1 イギリス戦ギニー、3歳牝馬限定芝 1600m マイル戦です。こちらイギリスのニューマーケット競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。各馬揃った綺麗なスタート。どの馬が先頭に立つでしょうか。アロマティックドラハン、前に行きそうです。スピナーラック、それに続いています。さらにはカタノポミョ、7番アウトチーフ、その後ろ先手を取ったのはアロマティックドラハン、その外にアスレチックコレクター、内からはビベユーディスガイズド、エクセルシアター、そのうちに続いています。内からはトライバルエフィシオ、その隣にベイクトバンド、その後ろからはキャッチジェットスキー、その外からウィンストンランサム、内からはアボルダージガール、その外にスノーフェアリー、内からはサラリンクス、内からはダマスクナイサー。ここまでほぼ平均ペース、展開への影響はなさそうです。その外にオープンカリム、さあ先頭はカタノポミョ、アロマティックデラハン、ほとんど差がありません。アスレチックコレクター、3番手、さあカタノポミョ、このまま逃げ切れるかどうか。この辺りで後続がぐんぐん追い上げていきます。カタノポミョ先頭、しかしその差はわずか。どうだろう、粘り切れる。なんか外の伸びの方がいい。スノーフェアリー、しかし残りわずか。2番手はベイクトバンド、スノーフェアリー先頭だ。スノーフェアリー、最後待てたな。3着にオープンカリム、勝ったのはスノーフェアリー、見事な勝利です。カタノポニョは5着にあえてしまいました。
京都新聞杯クラブは凱旋席壁一番人気です。ダビートライアルじゃなかったっけ。ダイジェストです。京都3歳 G2 京都新聞杯芝 2200m おさくダビートライアルです。さあ直線に入りました。これからの勝負オリーブクロード先頭リードは2馬身から3馬身大隅シャーが必死に追います。バグに沈んでいる。縮まるかあと 200m アズエピグラム迫るアズエピグラムかわすアズエピグラムゴールイン2着はアスカクリちゃん正解。どうしちゃったんだ。アズエピグラム凱旋席壁完敗です。着外に沈みました。席壁どうしたんだ。最下位に敗れてしまいました。故障でも起きたんかな。谷川岳ステークス凱旋のダメはちょっと無理。ブリリアントステークス天のつぼみです。一番人気。うん、ワンダーキューとか200パイオニアあたりん。ワンダーキュートはまあまあまあ。ダイジェストいきましょう。東京オープン特別ブリーアートステークスダート 2100m です。さあ直線に入りました。これからの勝負エーシンゲーム先頭内から天のつぼみここで先頭に立った天のつぼみ差を広げにかかります。エーシンゲーム2番手手応えはどうか。残り 200m 後続を引き離しにかかります。後方から一気にワンダーキュート、うんね、2番手はビオンリージ天のつぼみ1着天のつぼみ完勝2着はワンダーキュート。ワンダーキュートか桁外れの強さだ天のつぼみ。勝ちは勝ち。さあ立花ステークス凱旋クロケットですがこれ人気がない。 NHK マイルカップとなります。天のブルーレイ1番人気天のアラフォー2番人気です。クラブは凱旋あなたとは思いますがちょっと厳しいかな。天のブルーレイがグリグリですね。太鼓が天のアラフォーダノンシャンティかな。3番手はさあこれ天のアラフォーは先方変えられますが特に先行は有利むしろ有利だと思われるのでこのまま行きます。レース行きましょう。NHK マイルカップです。東京競馬場芝、1600m 3歳のマイル戦です。東京競馬場は3歳マイル王をかけた戦い。この長い直線で若駒たちがスピードの限界に挑戦します。さあ G1NHK マイルカップのスタートです。さあ最後は大外枠のエーシンアポロンゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。各馬揃った見事なスタートを切りました。さあ先手を奪うのはどの馬か。エーシンホッパー前に行きそうです。これに続くのがダイワバーバリアエーシンホッパー先手を取りました。その後ろからはエーシンアポロン内からは天のアラフォー青の帽子ジュエルオブナイルその後ろその外からマジカルダイヤと並んで17番競泳アシュラオレンジの帽子天のブルーレイいい位置につけました。凱旋あなたとはすぐ後ろこれに続いてシラピスその隣にステラリードその外にダークシャドウ並んで前哨戦の勝ち馬エルイコーディフ。さあ先頭は依然として5番エイシンホッパー2番手は天のアラフォー、エーシンアポロン3番手、天のブルーレイ2番手ですね。まだ動きません。4コーナーをカーブしてアラフォーが4番手か内から上がっていった。
内からぐんぐんと天野ブルーレイ、最後の追い比べ、先頭は天野ブルーレイ、ブルーレイなのかアラフォーなのか、残り 200m 天野ブルーレイ、ブルーレイですね。さらに引き離していく2番手は天野アラフォー、後続は大きく離れた天野ブルーレイ、ブルーレイが勝ちました。完勝、2着は天野アラフォー、3着にダノンシャンティ、天野ブルーレイ完勝です。束を寄せ付けない圧倒的な強さです。さあウイニングランです。天野ブルーレイ、クラマステークスだがこれは人気がない。新潟大商店、3番人気にキャプテントゥーレがつけておりますね。クラブ馬です。1番人気はロジーユニバース、アーネストリーが2番人気。ダイジェストです。新潟 G3 新潟大商店芝 2000m です。4コーナーをカーブして、さあこれからです。キャプテントゥーレ先頭、残りあと 400m、 長い直線、ここからどうか。ここで先頭に立ったロジユニバース、あと 200m ロジユニバース、このまま振り切れるか。残り 100m、 一気にアーネストリー、ロジユニバース厳しいか。アーネストリーかわしましたね。アーネストリー2着はロジユニバース、3着にキャプテントゥーレ、見事に勝ちました。アーネストリー、海外が2走、あとビクトリアマイル2頭出ます。ラバウアーが勝利の女神となれ、変幻自在、初音ミクだ。ニューズプリは、レッドデザイア、お、フェイトもいます。さあ、今回は牝馬のマイルの戦いとなります。トラピサですね。まあ当然ブルーレイも期待はありますが、ナバワーか。海外 G1 だけ5勝となりますね。アイフォンは最上位、実は取ってますが G1 は取れるのか。チーフズプリマですかね。チーフズプリマ、父天野一郎なんですか。さあ天野椿がここは出てまいります。まずは何と出てるかな。勝ちたいんやが、勝てなかったですね。勝ちたいんやと言いつつ、1500、2300、
うん、ダメだ。ウェルアームドは強いよこれ。あ、でもないのか。サージカップ3着馬ですけどね。まあ、ここ予約しときましょう。勝ちたんやは。さあどっちかを選ばなきゃいけません。グーはベルモントに出ますが、ブルースリーもね、コーネーション出てややこしいな。コーネーション別に悪くはないんですけどね。花盛りはちょっと不安だな。宝塚は距離長いしな。まあ一旦ちょっとローテは月明けまで休んでから決めましょう。今バウアーが悪くはないな、出来は。あと何勝？あと3勝です。今バウアーは牝馬ですからね。あ、これしっかり勝てるんやったらこれいきましょう。ポニョはダメだった。でも早熟だからな。アメリカのレースやったらまあありえるかも。ただダメか。これもダートだもんな。上限は2200か。フランスダービーとかでもいいかも。フランスダービー出しましょう。まあでも段階としてはまあいいと思う。それで、距離適正は、うん、大丈夫。ブルーレイは、うん、ダービーでいいや。でグーはベルモントとか言ってるけど、ベルモントって大丈夫なのかな。なんかブルーグラスステークスが G2 だから、こんな感じかな。他かぶってるレースはないからな。ラホーって安田大丈夫？てかまだ早いよな、海外だな。
もう一回アラフォーを見てみよう。この週までかな。マンノモーステークス、アマノニコニコです。一番人気ニコニコは124ですね。一応抜けてはいます。レース行きましょう。ベルモントパーク競馬場 G1 マンノモーステークス芝 2200m です。こちらアメリカのベルモントパーク競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。各馬まずまずのスタート。まずは先行争い、天野ニコニコ前に行きそうです。デピティギャレイ、それに続いています。さらにはオーバーコールパーキング、11番エンデバースピードウェイ、その後ろデピティギャレイ先手を取りました。少し離れてレイディシェイクスピア、続いています。ステートイラストリアス、そのうちに続いています。その外からクラナックオロック、その隣にボールドサバンナ、この辺りで各馬第1コーナーをカーブして第2コーナーに向かいました。その横にシンボルコンセルト、内からはサバナブレイベスト、その外にベルディマジョリティ、並んで13番ウエスタースワーブ、バンクスフラート、すぐ後ろ最後方にメイプルチェーン、各馬鮮やかな芝生の上をかけていきます。もう一度先頭に戻りましょう。10番デピティギャレイ、依然として先頭、2馬身から3馬身のリード、少し間が空いてエンデバースピードウェイ好位置をキープしています。天野ニコニコ、内からはオーバーコールパーキング、その外にクラナックオロック、ここで各馬第3コーナーのカーブに差し掛かりました。さあ先頭は依然として G1 馬デピティギャレイ、2番手はエンデバースピードウェイ、オーバーコールパーキング、3番手天野ニコニコ B1 です。さあここからどうか。さあニコニコ上がっていきます。さあ先頭はデピティギャレイ、先頭伺います。2番手間が空いてエンデバースピードウェイ、最終コーナーをカーブして直線コースに先頭に躍り出ました。ここで先頭に立った天野ニコニコ、あと 200m 後続を引き離す天野ニコニコ、足色は衰えません。2番手はバンクスフラート、はい、勝ちました。1着天野ニコニコ完勝、2着はバンクスフラート、3着にフラナックオーロック、世界の強豪相手に見事な勝利を収めました。天野ニコニコ、まさしく日本が世界に誇れる馬です。お、待望の海外遠征を獲得。フランス戦ギニア、天野アイフォンです。一番人気、3歳か、109なので飛び抜けた馬はいないですね。3位武豊が乗ってくれなかったのも気になります。レース行きましょう。パリロンシャン競馬場 G1 フランス戦ギニー、3歳限定、3歳牝馬限定、芝 1600m マイル戦です。こちらフランスのパリロンシャン競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。各馬揃ったスタートです。さあ花を奪うのはどの馬でしょうか。アワーオブスポーティング、前に行きそうです。ノンインカス、それに続いています。さらには天野アイフォン、1番プロフィートシンディ、その後ろ先頭から最後方までおよそ8馬身、各馬一塊です。先手を取ったのは天野アイフォン、その後ろからはサラスバティトゥイール、これに続いてサンラインコリーン、その隣にマジカルアーミジャー、アンドオーバーシンデレラ、すぐ後ろ黒の帽子オレンジフットステップス、その後ろその横にエデュケイテッドイマジニング、その外にアイアンエフィシオ。さあ先頭はまだ連勝中の天野アイフォン、2番手はノンインカス、
アワーオブスポーティング3番手、さあこの押し切ってほしい。最終コーナーを直線コースに入りました。アマノアイフォン先頭、1馬身から2馬身引き離す。ノンインカス2番手、手応えはどうか。アマノアイフォン追い出した。内側から来られている。ここからどうか。持つか。先頭内からブロフィートシンディ、あと200パーされたか。さあ先頭は今度は、あーここでもう足いっぱいだ。粘るブロフィートシンディ、先頭だブロフィートシンディ、ブロフィートシンディ1着、2着にはどうやらエミュラス、3着にリリーラングトリー、勝ったのはブロフィートシンディ、見事な勝利です。6着と敗れました。ノドラニか、厳しいです。さあ京杯スプリングカップ、天の椿1番人気グリグリです。2番人気ドリームジャーニー、それからサンカルロも人気ですね。ダイジェストです。東京 G2 京王杯スプリングカップ芝 1400m です。4コーナーをカーブして、さあこれからです。レッツゴー霧島先頭、内からメジロデザイン、天の椿伸びてきた、ここから勝負をかける。レッツゴー霧島先頭、あと 200m。 さあ先頭は今度は天の椿、2番手はサンカルロ、後続は大きく離れました。天の椿勝ちました。天の椿完勝、2着はダノンカモン、3着にサンカルロ、これが G1 馬だ。天の椿セリウステークスにクラブは凱旋ジュピターです。こちらグリグリとなっております。エンデバーカフェノーファーダイジェストです。東京3歳オープン特別青龍ステークスダート 1600m です。さあ直線に入りました。これからの勝負、凱旋ジュピター先頭、内からボルトブリッツ、凱旋ジュピター先頭、内からボルトブリッツ、凱旋ジュピター先頭、あと 200m、 先頭は凱旋ジュピター、2番手は勝てそうですね。凱旋ジュピター先頭、凱旋ジュピター勝ちました。2着はボルトブリッツ、凱旋ジュピター、見事一番人気に応えました。さあビクトリアマイルです。初マンの初音ミク型のフェイトと出てまいります。型のフェイトは5番人気か。まあ福島牝馬勝ったばっかりだ、苦しいですね。あとチーフズプリマ、オリーブシャープあたりか、ザレマということで、型のフェイトを先方をどうするか、前に行く馬多いね、差しで行ってみましょう。さあレースです。さあ牝馬マイル王を決めるレース G1 ビクトリアマイル、芝 1600m 東京競馬場で行われます。東京競馬場の芝 1600m で牝馬の意地と意地がぶつかり合います。さあ春の女王に体感するのは果たしてどの馬か。
G1 ビクトリアマイルいよいよ発走です。さあ最後は大外枠のアルコセニョーラ、ゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。ポンと飛び出したのはグランプリエンゼル。綺麗なスタートを切りました。ダッシュをつけてグランプリエンゼル行きました。ヒシコマーズ、これに続きます。グランプリエンゼル先手を取りました。ディアジーナすぐ後ろ、その後ろにチーフズプリマ、その後ろにヤマトマリオン、その隣にザレマ、すぐ隣にオリーブシャープ、内からはマチカネハヤテ、その外に西のブルームーン、プロビナージュ、そのうちに続いています。すぐ後ろにベルズフィアレス、並んで古豪サイレントレイン、すぐ後ろにレッドディザイア、天の初音ミク、後ろからになりました。内からは型のフェイト、これはスローペースになりました。追い込み勢には辛い展開です。ここでヒシコマーズ先頭に変わりました。まだ粘っています。2番手はグランプリエンゼル、4コーナーをカーブして、さあこれからです。ヒシコマーズ先頭、こんなレースになる。先頭さあ上がってきた。グランプリエンゼル先頭、外から勢いよく天の初音ミク先頭、残り 200m を通過して、先頭は依然として天の初音ミク。先駆ですね。後方から一気に肩のフェイト、こっち切ったが、2番手はチーフズプリマ、天の初音ミク今ゴールイン。段違いの強さです。2着は肩のフェイト、フェイトですね。3着にチーフズプリマ、これが世界の実力だ。天の初音ミク、初音ミク人気応えてしっかり優勝いたしました。肩のフェイトをまあ検討しましたね、2着と。リットステークス、クラブはラベリータ2番人気、ただ本種は1番人気、本種は20丸です。1番人気はチェレブリータ、8枠の対決ということになります。ダイジェストです。京都オープン特別リットステークスダート 1400m です。第4コーナーをカーブして、さあ直線コースに入りました。ラベリータ先頭、残り 200m を通過して、ラベリータ意地を見せる。チェレブリタ迫る、ラベリータ先頭、チェレブリタかわす、チェレブリタ、チェレブリタ1着、2着はラベリータ、3着にテンマトンバ、1番人気に応えましたチェレブリタ、見事です。ラベリータ惜しかった。さあオークスです。あとヘアステークスで3頭、ゼニアッタもここに出ますね。さあ海外は2頭アマノラキスター、初の海外 G1 を狙っ、初の G1 を狙ってます。ブエナビスタがいつましょう、ちょっと宝塚に出るかどうかは考え中というところですね。さあオークスの展望です。そばにいるねだ、トゥルースもよ、アサーマオもアパパネオイルがそばにいるね、一興ムードです。どうでしょう、アマノニコニコ1800を3300だから長距離戦いけますね。2周放牧したとして、3300までだよな。
あ、この辺とかかな。ガネーショー出てるからこっちかもしれない。あとはまあこの辺でしょうね。グッドウッドカップ、まあ、登録しときましょう。ちょっと待って、まだ2周放牧でいきます。ニコニコ、これで終わりではありません。で、iPhone ですね。フェイズリビューは買ったものの、千ギニーはちょっとやっぱりまだ敷居が高かった。とはいえ、このまあ覚醒ですからね。まだ、なんとかなるなるです。でも高塚記念はないんじゃないかな。ラジオ日経賞出しましょう。喉鳴りを治さないといけない。OK です、ありがとうございます。改善になりましたね。さあ、そして椿です。まあ、一応宝塚も出られないわけじゃないけどな。あ、まあまあ、でも基準満たしてんやったら別に椿出ても構わないのか。え、宝塚記念って何頭出走してんの？結構出走してるな。椿はこのまま出るかどうかわからないです。やるとしたらこの辺とかやけど、フォーエバートゥゲザーがいる。倒したいね、この馬は。行きましょう。人が、もうちょっとやっぱり難解踏みたいですね。まあ海外に行くのもありです。中距離かクラシックか、ジオポンティとか言いますか、厳しいよな。ウィルシャーってどんなレベル ?G3 か。もうまあ、なかなかのレベルだろうな。ここはちょっと落ちるかもね。あとはこの辺、チャンピオンズマイルとかか。こう出しとこう。らしい竹豊かだけどね。6月2週はかぶってるからな。コーネーションどっちを優先するか迷うところ。まあでもこれはもうあれですね、オーケンブルースリーを優先してもらいましょう。放牧、ゲイムリーってどんなんだっけ。で、フランスダービー、ん？ポニョフランスダービーなんだ。あ、でも距離がこれだったら持つんじゃないかっていう。
iPod がトップ、 T シャツは銭あった。久しい骨格、パコボーイが強い。あ、パパネースね、ここトップは。いや、まあ、ゼニアッタ、キャンキャン、エネループ、やっぱりゼニアッタがトップか。36口残ってます。早く売れっていう感じですが、はい、ということで、ここまでかなにしたいと思います。はい、見ていただいてありがとうございました。明日は何もなければどうしようかな、列車で行こうかな。10日以上経ってますからね。経ってないか、どうだったっけ、経ってたか経ってないか。もしかしたらスイッチのゲームをやるかもしれません。まあ A 列車で行こうか、 A 列車で行こうかな、スイッチのゲームか。まあ、スイッチのゲームはちょっと週末にやった方がいいかな。A 列車で行こうやろうと思います。はい、ではですね、ツイッチで配信を行いました。ツイッチアカウントフォロー、いいね。お願いいたします。ツイッチマイアカウントフォロープリーズ。YouTube。で、アーカイブ2日後15日21時頃からプレミア公開で動画を上げます。ぜひそちらをでも見てください。 YouTube チャンネル登録高評価お願いいたします。ニスライブアーカイブアップロード My YouTube チャンネル2 days after My YouTube チャンネル、チャンネルサブスクライブド&グッドボタンプリーズ。旧ツイッターである X のアカウントを持っております。アカウントのアドレス、ツイッチのチャット欄に記載します。ぜひ見てください。ツイッター X、アカウントフォロー、
リポストいいねもお願いいたします。ツイッター X マイアカウントプリーズビジット&フォロー&リポスト&グッドボタンプリーズということで、ウィニングボスト9/2021ライブ配信をお届けいたしました。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。